んな記事も取り上げていました。今回投票率が低かった、その理由は何なのか。良くないけど危険、もうすでに政治チームの頂点に達したという記事ですね。そしてもう一つ、日本が混乱、民主が日本を混乱させた、日本を取り戻すという自民の期待が今の自分の気持ちにぴったりだと会計上日本の男性は信任をなくして顔で口にしました。さて、それを朝日新聞はこのように見ています。主権者の仕事は終わらないの。否定型の選挙だった。多くの主張が何かを否定する形でのみだった。原発に、肯定的な主張もしばしば脱原発は非現実的だった。反脱原発の形だから否定的な選挙では肝心の声に答えを出せない。選挙戦最終日の東京有楽町の新党の選挙会に声がかかる。日本の八百長を何とかしてくれ。結局人々が脳を傷つけたかったのは個々の政策より政治そのものにでは同じ鉄を踏まないためには何が必要か、政治家に注文しお互いに議論をし続けるしかない。じゃあ、僕はその